長浜村有代社長と株式会社大物の皆様、お元気ですか？私たちは元気です。これから私たちの11月のレズチ報告をします。機械の文明分です。面倒読んでください。千人度です。千人度読んでください。高谷です。カットを呼んでください。ピザはです。ピザと呼んでください。高海です。高度読んでください。よろしくお願いします。これはダイヤモンドマンセスを受ける生徒たちに折り紙の型とか、そして私たちマンセスで機械についていろいろ教えました。でも、もう一度行きたいかと聞かれたら、これは私たちのクラスで初回の練習をしています。前は初回は難しかったけど、今は慣れるようになりました。日本に着いたら、日本の文化に慣れるため、日本の文化の授業も行いました。この授業でいろいろな文化を習いました。そして、修了式があるので、修了式の準備も手伝いました。これは修了式を行って、私たちの最後の日でした。その時は、嬉しさも悲しさもいっぱいでした。皆様、お体に気をつけてください。私たちも現場で頑張っています。